やっと起きた。おはよう。ちょっと待って、今カーテン開けるから。わあ、今日もいい天気。風も涼しくて気持ちいいな。君は相変わらずお寝坊さんだね。うわ、寝癖もすっごい。どんな寝相してるのよ、まったく。はいはい、いつまでも目をこすってないで、こっち見てよ。それとも何？私の顔に何かついてるって言いたいの？そうじゃない？あ、そう。じゃあ何？そんな、お化けでも見たような反応だね。そこまで驚かなくてもいいと思うけど。とりあえず朝ごはんもできてるから早く起きて。え、誰ですかって。誰って、私だけど。はあ、いくら寝ぼけてるとはいえ、大事な彼女の顔を忘れるとか信じられないんですけど。私だよ、私。久しぶり。わざわざ会いに来てあげたんだから、今日くらいは泣かないの。せっかくの夏休みが切ない思い出だけになっちゃうでしょ。さすがにそれはかわいそうだから、久しぶりに会いに来てあげたの。だからほら、もう泣かない。はい、切り替えて切り替えて。おいしい朝ごはんが冷めちゃうから、早くリビング行こう。あれ聞いてる？ありゃりゃ、また泣いちゃった。もう本当に泣き虫だな。ほらおいで、ぎゅーって抱きしめてあげる。ぎゅー、よしよし、大丈夫、私はここにいるよ。だから安心して。ねえ、顔上げてこっち向いて。ほらほら、君の大好きな彼女だよ。この無敵かわいいご尊顔を見たら涙なんて飛んでっちゃうでしょ。これで元気にって、ちょっとまた泣いて。ねえ、大丈夫？目が真っ赤だよ。それに呼吸も荒くなってる。一旦落ち着こう。ほら、深呼吸深呼吸。ゆっくり深呼吸して肩の力を抜くの。そうそう、吸って吐いて、吸って吐いて。うん、ひとまず落ち着いたね。はい、ハンカチ貸してあげる。改めて久しぶり、2年ぶりくらいかな。しばらく見ないうちにずいぶん変わったね。前はもっとイケメンで明るかったのに、今はネクラな感じ。もったいないな、ちゃんとしてる時はあんなにかっこいいのに。え、君はあの時のままだねって。うん、そう相変わらず低身長で困りますよ。君ったら心はお子ちゃまなのに、身長だけは無駄に高いんだから。いちいち見上げなくちゃいけないし、おかげさまで首が痛くて仕方がありませんよ。ごめん。別に謝らなくていいよ、そこも好きだから。ほらほら、朝ごはんできてるから早く顔洗ってきて。じゃじゃーん、君の大好きなフレンチトーストだよ。卵が一つしかなかったから、いつもみたいにひたひたでしみしみなのは作れなかったの。ごめんね。その分砂糖を多めに入れておいたから、甘党の君にはきっと合うよ。はい、
どうぞ召し上がれ。久しぶりに作るからちょっと自信なかったんだけど。どうだ、おいしい？泣きそう？泣くのはダメ。さっきあれだけ泣いたんだから疲れてるでしょ。おいしいから泣きそう？そんなにおいしかったの？それならいいよ。その涙ならいっぱい泣いていいよ。なんちゃって。ねえ、一つ聞いてもいい？大事なことだから真剣に聞いてね。君まだあのことを引きずってるでしょ。ごまかさなくていいよ。そのことで泣いてる君をずっと見てきたから。ごめんね、最後まで君には迷惑かけてばかりで。あの時もそうだった。私がよそ見したせいで川に落ちたの。君は必死に助けようとしてくれたんだよね。意識が遠のく中、君の必死な顔が見えたのを覚えてる。また迷惑かけちゃってすごい申し訳なかったなってすごく後悔した。だからね、君は自分を責めなくていいんだよ。助けられなかったって毎年お母さんに謝ってたんでしょ。その度にお母さんも泣いてた。せっかくのお盆なのに誰一人笑ってなくて、みんな悲しそうだった。もう大丈夫だよ。私は君を恨んでなんかないし、今でも大好きだから。去年も一昨年も夏になると君はずっと泣いてたよね。私それを見てるのが辛くてしょうがなかったの。本当のことを言いたいって、君に自分を責めないでってずっと言いたかったの。やっと私の気持ちが伝えられて、今すごく嬉しいよ。だからね、もう泣かないで。私だって泣いてる？うるさい。だって嬉しいの。すごく、すっごく、本当死んじゃってもいいくらい本当に嬉しいの。もう死んじゃってるけどね。よしよし、大丈夫、大丈夫だよ。君は君の人生を生きてほしいの。これ以上君の大切な人生を私で縛りたくないの。悔しいけど君モテるからさ、新しい彼女を作っていいし、もちろん結婚だってしてほしいよ。でもね、夏が来るたびにふと私のことを思い出してほしいな。お参りも毎年欠かさず来てほしいな。毎年お盆は君に会えるってルンルンで待ってるから、もう泣いてばっかりな君を見たくないから、これからは君の人生を楽しんでね。私ずっと応援してるよ。ずっと大好きだよ。それじゃあそろそろ時間みたい。来年の夏は笑顔で会いに来てね。うん、私も大好きだよ。じゃあまたね。